たしました。先ほど内山経由の自動通りで発車します。お待たせいたしました。ご乗車ありがとうございます。このバスは赤道、経由、地蔵道行きでございます。途中お降りの方はブザーでお知らせ願います。運転中は事故防止のためやむを得ず急ブレーキをかけることがございますので十分ご注意ください。次は町民文化センター前、町民文化センター前です。
線の地蔵堂より足柄古道、足柄峠へは徒歩およそ1時間、10キロ立ち、新宿山を越え、天国まで徒歩3時間です。天国より小田原行きバスが数多く発車しております。ドアが開くまで席を立たないでください。はい、脱